今回の問題、 DHCP スヌーピングはスイッチで DHCP の要求と応答を盗み見することで DHCP サーバーの何々を防ぐことができます。設定方法は DHCP スヌーピングを有効にするコマンドと DHCP スヌーピングを有効にする VLAN を指定するコマンドを考えてみてください。そして指定したインターフェースを信頼ポートにするコマンドも考えてみてください。またダイナミックアープインスペクションは何々攻撃への対策として利用されている技術です。 DHCP 環境の場合の設定方法は DHCP スヌーピングを有効にして DHCP スヌーピングを有効にする VLAN を指定します。この設定は DHCP スヌーピングのこの2つのコマンドと一緒ですね。その設定ができたらダイナミックアープインスペクションを有効にする VLAN を指定するコマンドを設定して、その後特定のインターフェースを信頼ポートにしたい場合はインターフェースを指定して指定したインターフェースを信頼ポートにします。このコマンドも考えてみてください。少し時間を置きます。それでは答えの発表です。 DHCP スヌーピングはスイッチで DHCP の要求と応答を盗み見することで DHCP サーバーの成りすましを防ぐことができます。設定方法は IP DHCP スヌーピングで DHCP スヌーピングを有効化し、 IP DHCP スヌーピングコマンドで VLAN を指定して DHCP スヌーピングを有効にする VLAN を指定します。信頼ポートにしたいインターフェースがあればインターフェースを指定して IP DHCP スヌーピングトラストコマンドで信頼ポートにすることができます。ダイナミックアープインスペクションはアープスプーフィング攻撃への対策として利用されます。DHCP 環境でダイナミックアープインスペクションを利用する場合は、まずは DHCP スヌーピングを有効化して有効化する VLAN を指定します。その後にダイナミックアープインスペクションを有効化するコマンド IP アープインスペクションコマンドで VLAN を指定します。その後特定のインターフェースを信頼ポートにしたい場合はインターフェースを指定して IP アープインスペクショントラストコマンドで信頼ポートに設定することもできます。お世話になっております、マサルです。今回で16章ネットワークデバイスのセキュリティも最終回となりました。皆さんここまでお疲れ様でした。今回は DHCP スヌーピングとダイナミックアープインスペクションについて一緒に勉強していきます。どちらもネットワーク内のセキュリティの機能です。最初に DHCP スヌーピングについて勉強して、その後にダイナミックアープインスペクションについて勉強していきましょう。それでは始めていきます。まずは DHCP スヌーピングから勉強していきましょう。いきなり話が脱線しますが、スヌーピングという名前を聞くとこのキャラクター思い浮かびますよね。 DHCP スヌーピングのスヌーピングを日本語に訳すと覗き見すること、監視という意味になります。スヌーピーという名前も同じスヌープという単語に由来するそうですよ。スヌープは詮索する、こそこそ嗅ぎ回るという意味があり、犬は匂いをクンクン嗅いで情報を集めますよね。DHCP スヌーピングも同じように DHCP の情報を集めるための機能です。この機能を使うと DHCP サーバーの成りすましを防ぐことができるのですが、どういうふうに防ぐことができるのかお話ししていきたいと思います。まずはこのような構成があったとします。 DHCP サーバーが存在しており、クライアントは DHCP サーバーから IP の情報を取得することで通信できるようになります。しかしある時別の不正な DHCP サーバーが接続されてしまいました。 DHCP というプロトコルはクライアントが要求してきたものに対して早く応答してきた情報を採用する仕組みになっているので、クライアントが IP 情報を要求したときに不正 DHCP サーバーの方が早く応答すれば、クライアントは不正な DHCP サーバーからの情報を採用してしまいます。不正 DHCP サーバーが配布する IP の情報は本来配布する情報と違うので、LAN内の機器で通信ができなくなったりするトラブルが発生します。実は今話しているようなトラブルはよく発生します。例えば利用者がアクセスポイントをスイッチに接続して無線通信をしようとしたときに、アクセスポイントで DHCP の機能を持っていて勝手に DHCP サーバーとして動き LAN 内に情報を送ってしまったなど、このような DHCP 関係のトラブルはよくあることです。なので不正な DHCP サーバーが接続されないように対処する必要があります。そこで利用される技術が DHCP スヌーピングです。DHCP スヌーピングを有効化して信頼ポートというものを設定します。
信頼ポートで設定すると、すべての DHCP メッセージの送信元になることができます。今回の例で言うと、こちらのインターフェースを信頼ポートと設定することで、DHCP に関するメッセージをこのポートを通じてやり取りをすることができるようになります。信頼ポート以外のポートは、DHCP 要求の送信しかすることができません。DHCP の応答のメッセージはスイッチによって破棄されます。なので、クライアントの要求のメッセージは届くのですが、こちらの不正 DHCP サーバーから DHCP の応答のメッセージが発生したときには、こちらのスイッチでその情報が破棄されるということになります。この技術によって不正な DHCP サーバーの接続を防ぐことができます。具体的な設定内容は後ほどパケットトレーサーを使ってやってみましょう。次はダイナミックアープインスペクションについて勉強していきます。ダイナミックアープインスペクションはアープスプーフィング攻撃への対策として利用されている技術です。まずはアープスプーフィング攻撃について説明します。通常このような構成でクライアントとサーバーで通信しているとします。この時クライアントとサーバーは同一ネットワーク上にいるので、イーサネットを使って通信していることになります。イーサネットでは MAC アドレスを使って通信をするので、ARP を使ってお互いの MAC アドレスを把握し、 ARP テーブルで情報を管理しています。この構成に対して ARP スプーフィングを仕掛ける攻撃者が接続してきたとします。攻撃者は特定のマルウェアなどを使って ARP テーブルをこのように書き換えます。クライアントに対してサーバーの IP アドレスを持つ MAC アドレスは自分ですというように情報を書き換えて、サーバーに対してはクライアントの IP アドレスを持つ MAC アドレスを持っているのは私ですという情報で書き換えます。 ARP テーブルがこのように更新されてしまうと、クライアントサーバー間の通信は攻撃者を中継して送られることになってしまいます。クライアントとサーバー間で例えば機密ファイルなどの情報をやり取りしている場合に、攻撃者にそのファイルを取得されてしまう可能性が出てきますね。このような攻撃を防ぐための技術がダイナミックアープインスペクションです。ダイナミックアープインスペクションの実装方法は DHCP を使っているかいないかによって設定方法が異なります。今回は DHCP を使っている場合で考えていきます。 DHCP 環境でダイナミックアープインスペクションを使う場合は、 DHCP のバインディングテーブルを利用します。 DHCP のバインディングテーブルではこのような情報を管理しています。 DHCP によって配布した IP アドレスの情報と MAC アドレスの対応をポート番号とともに管理しています。この表を見ると FA0/1 の先の端末が MAC アドレスがいくつで、 IP アドレスがいくつという情報が管理されていることがわかります。この状態で攻撃者がファイルサーバーに対して、自分がクライアントの IP アドレスなので MAC アドレスの情報を更新してくださいというようなマルウェアによる攻撃を仕掛けようとすると、スイッチがその ARP の情報を見てバインディングテーブルとの整合性を確認します。スイッチで管理している DHCP バインディングテーブルとの整合性が、攻撃者が発生している ARP スプーフィングの情報と整合性がないので、この通信はブロックされることになります。少し分かりにくかったと思うので情報を補足すると、攻撃者は自分が 192.168.0.1 であるというような情報をファイルサーバーに送ろうとします。しかしスイッチにはすでにバインディングテーブルで192.168.0.1 と MAC アドレスの対応関係を管理しているので、ここに書いている情報以外の ARP の情報はダイナミック ARP インスペクションによって破棄されるということになります。本来であればダイナミック ARP インスペクションの機能もパケットトレーサーでやってみたかったんですが、うまくパケットトレーサーでは再現することができなかったので、このまま設定内容もスライド上で紹介してみたいと思います。ダイナミックアープインスペクションは DHCP 環境で利用する場合はバインディングテーブルを利用するため DHCP スヌーピングを有効化します。その後 DHCP スヌーピングを有効化したい VLAN も指定して、その後からがダイナミックアープインスペクションの設定です。 IP アープインスペクション VLAN1 でダイナミックアープインスペクションを有効化したい VLAN を指定します。その後信頼ポートを設定したい場合はインターフェースを指定してIP ARP インスペクショントラストで指定したインターフェースを信頼ポートにすることができます。この設定をすることで GI0/1 以外のポートがダイナミックアープインスペクションの検査対象となり、バインディングテーブルとの対応がチェックされることになります。それでは最初に説明した DHCP スヌーピングの機能をパケットトレーサーを使ってやってみたいと思います。その前に少しだけお知らせをさせてください。私はネットワークを基礎から学んで CCNA を取得するためのオンラインコミュニティみんなの勉強部屋を運営しています。
ネットワークの勉強は独学では難しい部分があります。一人では勉強するモチベーションが保てない、ネットワークの勉強をしたいけどなかなか進まないという方は、コミュニティに入ってみんなでネットワークの基本を一緒に勉強するのはいかがでしょうか。定期的にオンラインで交流会なども行っており、参加者さん同士で横のつながりを作れるように工夫して運営しています。ぜひコミュニティの活用も検討してみてください。興味を持ってくださった方は参加 URL を概要欄に用意しています。それでは今回はこちらの構成を使って DHCP スヌーピングの設定をしてみたいと思います。まずは事前確認として、こちらの不正 DHCP サーバーからの DHCP の通信がクライアントに届くことを確認してみたいと思います。それではクライアント PC で DHCP を有効化してみたいと思います。 DHCP を有効化するとクライアントからの DHCP ディスカバーがそれぞれの DHCP サーバーまで届きます。それぞれ DHCP サーバーは DHCP オファーを返しますが、クライアント PC は先に返ってきたオファーを採用します。それぞれのサーバーが DHCP オファーを返して、今回先に送られたのは 192.168.0.200 なので正規の DHCP サーバーから先に来ました。ただタイミングによっては不正 DHCP サーバーからの応答が先に返ってきて、その情報をクライアント PC が採用してしまうことも考えられます。このようなことが発生しないように DHCP スヌーピングの機能をスイッチで有効化してみましょう。 DHCP スヌーピングの設定はグローバルコンフィギュレーションモードに入ったら、DHCP スヌーピングコマンドでまずは DHCP スヌーピングを有効化します。その後 DHCP スヌーピングを有効化したい VLAN を指定します。今回はデフォルトの VLAN で動かしているので VLAN1 を指定します。この設定によって全てのポートで DHCP スヌーピングが有効化されます。その中で正規で接続されている DHCP サーバーは信頼ポートとして設定したいので、正規の DHCP サーバーが接続されているFA0-3 を指定して信頼ポートに設定しましょう。 FA0-3 を指定して IPDHCP スヌーピングトラストと設定してあげます。この設定をすることで正規の DHCP サーバーがつながっている FA0-3 は信頼ポートとして設定され、 DHCP スヌーピングの検査からは除外されることになります。なお DHCP スヌーピングの設定状態の確認は show IPDHCP スヌーピングで確認することができます。現在 VLAN1 で DHCP スヌーピングが設定されており、 FA0-3 は信頼ポートとして設定されています。ではこの状態でこちらのクライアント PC の DHCP を有効化してみましょう。すると DHCP ディスカバーによって DHCP サーバーを探す通信が発生します。それぞれの DHCP サーバーに届きました。その後それぞれの DHCP サーバーが DHCP オファーを返してきます。今回は先に不正 DHCP サーバーから応答が届きましたが、 DHCP スヌーピングの機能によってこの通信は破棄されていることがわかります。一方正規の DHCP サーバーからは問題なく通信を届けることができるようになっています。この設定をしておけば不正な DHCP サーバーが接続されたとしても DHCP サーバーからの応答が届かなくなるので、 DHCP サーバーの成りすましを防ぐことができるということになっています。それでは今回は DHCP スヌーピングを一緒にやってみました。実習は以上です。お疲れ様でした。それでは今回の動画のまとめです。DHCP スヌーピングはスイッチで DHCP の要求と応答を盗み見することで DHCP サーバーの成りすましを防ぐことができます。設定方法は IPDHCP スヌーピングで DHCP スヌーピングの有効化、その後 DHCP スヌーピングを有効化したい VLAN を指定します。信頼ポートを指定したい場合はインターフェースを指定して IPDHCP スヌーピングトラストコマンドで実行することができます。ダイナミックアープインスペクションはアープスプーフィング攻撃への対策として利用されます。 DHCP 環境でダイナミックアープインスペクションを設定したい場合はまずは DHCP スヌーピングを有効化します。その後 IP アープインスペクションコマンドでダイナミックアープインスペクションを有効化したい VLAN を指定します。信頼ポートを指定したい場合はインターフェースを指定して IP アープインスペクショントラストコマンドで信頼ポートを設定することができます。それでは今回の動画は以上です。次回はいよいよ最終回となっております。ぜひ最後までご覧いただければ嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。